じゃあ僕は無理だと思いますよ、リャウマの闇ってできないですけど、まあ、展望状況的にしたくないのは、まあ、分かった上でリーチしますけど ねしょうがねえかっていう感じで行きましたよね、行きたくないんだけどな本当にっていう、うん、これはとんでもないことになりましたね。オーラス、はい、トップ名は僅差で白田ですね、ですかね、はい、はい、白田今8000のリーチ棒突き上がった26,900点がトップ目です、うん、がトップ目、がトップ目、はい、プラス 1.9 ですね、はい、はい、そして2着目は有志25,300点、3着目草は24,700点、そしてラス目の水原が23,100点です。ほー、トップからラス3800点です。はあ、何これ、これ積もられるだけで白田ラスもありますね、ありえます、親株にラスもありえます。あ、水原いいが相打ちもめちゃくちゃいいですね、うん、いやこれプリンセスリーグで今回一番僅差じゃないですか、ラス、はい、相打ちチューン大面感するかと思いましたけどね。ああ、なるほど、チューン大面、あ、そっか、ドラが飛んだから別にバレてもいいのか、ないってバレても構わないのか、うん、大接戦のオーラスです。相打ちと白田の差が1600点です。あ、なるほど、大民間して、そうするとつま上がりの時とか無条件に負けるようになる。そうで、表ドラ1個乗ってもないっていう人、うんうん、300円だと足りないですもんね、300円足りないっていうか同点ですもんね。そう、同点なんで、あと大民間しとくと他の人の満貫率上がるんで、積もった時に親かぶりで自分が着アップになる可能性も増えると。なるほど、あ、なるほど、ある人に千二千とか引かれるのが一番ダメで、そう、それがもう最悪なんで、千二千とか1326引くぐらいなら満貫引いといてもらいたいわけですね、そうそうそう、なるほどなるほど、確かにそうですね、うん、大民間ありますね非常に、ドラフヤスは相打ちにとってあんま悪いことなさそうですね。そうなんですよね、やっぱ面前リーチも考えながらですかね、はい、そうですね、白田も難しいですねこの点も、確かにキューピン切り、うん、役割にしたいですね。そうですね、リーチしたらもうラスにしてくださいみたいな、どうするんですかねこの点差、まあ、レアケースですけれども、まあ 何度か皆さん経験ありますよね、きっとね、見てる方も。そうですね、今回はテンパイでやめたらトップで終われるっていうのが普段のルールよりいいところですね、うん、それは大きなアドバンテージですね、やっぱり。そうですね、テンパイ脳天で、そう、テンパイしないと枕でその時に開いてもう一曲とかになっちゃいますからね、ユエンチャーじゃないと。あ、水原ピンフになった、ピンフになりそう、なったじゃない、なりそうですね。ただ水原はリーチが必要、でもリーチピンフドライチはどっからでも無条件ですから ね、100点逆転ですもんね、全員の押し引きめちゃくちゃ難しいですね、リーチ受けたら。これは水原の潜水リーチはもうパニックになりますね、みんな。はい、これはパニック、難しいめちゃくちゃ難しい。さあ、水原のリーチ、サブローピン待ちです、うん、他の3人はどうしましょうか。相打ちはね、ちょっと折りやすいんですよね、マンガン積もられても2着、うん、はい、うん、まあ、確かに2着までに入るのは結構、ただ打ったらラスになるんで、ちょっと、ね、草場は逆に行きやすいですよね。草場はそうですね、これ水原上がったらラスなので、うん、で、脳天にできないのかな、脳天にしても、そうですね、自分のラスになってしまいますね。そうなりますね、ちなみにサブローピンはローピン1枚しかないのかな、もう山にはないですね、山にはないの1枚も、あ、1枚だけあります、ローピン1枚ありますですね。白田難しいな、難しいんだけど、どうするんだろうね。草前打ちが降りたら降りれるんですけど、 そんなことはあんまりないですからね、あまりないですね、どちらかが手になってきそうで、しかも前打ちは上がり点数に条件消えましたもんね、リーチボールだから1000点でいいですもんね、はい、いやでも草場は多分行くしかないんで、もうどれが上がりやすいかできましたね。草場がパワーを通したので前打ちパワー切れますね、いけますね、はい、今晴れば当たり入った、掴んだ、これはね、これ多分相打ち、テンパイ取れる範囲出たら、あ、白田テンパイ、そしてこれは押した方がいいと思います。押しますか、うん、いや、4から1から4ありますけど、もうここは行くでしょう。でもチーワンパワーワンが通りますよ。そうなんです、ここは行きたいな。でもチーワンパワーワンが通ります大事なことだから2回は、ね、1枚は許してって感じで、でも通りますよ。そうなんですよね、いや、これはでも、しかも上がりきってもう1曲ですよね、白田。あ、素晴らしい、リーチもリーチかい、決めに行きました、白田ローキューワン待ちのおかけリーチです。これはすごい、リーチまではちょっといけないんですけど、僕も腹くくっていきましたね。これでもリーチめちゃくちゃ危険ですよ、本当は。積もられたら、うん、そう、積もられでラスの確率がかなり上がるので、
しかし、あ、これチーテン、あ、これローピンだ。さあ、相打ちはペンチ備えてローピンを切って、これは水原の当たり牌です。いろいろあったがリーチ、ピンフ、赤ドラ、最後は水原が8000点を上がってトップになりました。さあ、3回戦終了いたしました。劇的なオーラスによりトップは水原、2着が白田、3着草場、そして4着が相打ちとなりました。いやー、何だったんですか、本当3回戦劇的、ね、ラスからトップですね。いやー、超起き上がり、めっちゃ超起き上がりになりましたね。テンパネか。どうですか、1326と1200は、うん、もう僕の中で大違いなんですよ、イメージ。そうなんですか、うん、どれぐらい違うんですか。いや、もうか、お、お、どれぐらい違うんですか。用意してなかった。考えてなかったでしょ。いいね。今言おうと思ったんだけど、あの、思わずディズニーとか言ってしまいそうで危なかったんだよ、うん、そうだね、ダメだからね、使っちゃうね、うん、ディズニーとあれぐらいって言って比較しちゃダメだって、うん、ね、葛藤しまったぜ。さあ、西島ご覧ください。ドラの酸素アンコでハイパイが来ました。そして水原も形がまとまっている。第1打3番からほぐしていきます。水原さんの手の方が仕上げやすいんじゃないの。形は水原がいいですね。西島さんの手はさ、はい、高いけど仕上げるのに2468と西ヨーロッパと、ほら、これ食いたんですね。食いたんだね。しかし松島の手も今回はいい。朝倉は形が悪いですね。松島の手が一番いい、はい、すぐ一番手になる、ね、2345っていうマンズ、視聴者の皆さんこちらです。2345ってあったらいらなくなりそうだけどね。いや、横に動かした方がいい。これは何なんて、もう切り飛ばして、切り飛ばして、あ、さあ、水原も伸びてきた。いや、これ1通取るかな。パーマーに2枚切られている。パーマー2枚、はい、あ、じゃあいいんじゃない。パーマーが安全牌だね、うん、持ちやすいですね。安全牌だし、シャー切っといてピンフにもなるし、めちゃくちゃいいじゃんこれ。あ、妹さん、うん、あの、松本熱か、それ俺の本じゃないんだよな。松本熱いいじゃん。松本熱買いました、ありがとうございます。俺のじゃないんだよな。ちょっとにわか感出ちゃいましたね、うん、ちょっとな、最近言われるんですよね、コメントで、うん、松本さんの失敗額買いました、はい、俺のじゃないんだよな。さあ、水原天杯が入ったシャアの統一落としでカウーピンの一気通貫リーチか。はい、これは先生です。思ったより怖いぞ、シャッシャーって来てるんだよ。ステハイが3万パーソーでチートになるのと思ったら、シャッシャーでチート率を否定した。イコール手役か後継が見えてるんで、このリーチは押しにくいね。シャーションパイですからね。松島、これを受けてイーシャンテンを崩す難の統一落とし。お、投げ銭めっちゃ、あれ、これウーピン4山、赤ウーピンもちろんいますね。これ4山だよ、すごいな。これ結構リーチ踏み切ったの、うん、ごめん、しかもかなり強気ですよ。そうですね、トップ目からここはリーチと選択しました。いや、これね、トップ目っつってもここ行きどころなんだよね。あ、リーズも一気通貫を上がれればちょっと抜け出すし、別に空振ってもちょっとぐらい補充してもいいやっていう、このね、チャレンジするいいタイミングなんだよ。さあ、ウーピンが1枚減った。西島の手も一歩前進です。本当だ、西島さん押すね。西島さん3ピンかチーピンをチーしてイーストとか切り飛ばしていきたいかもしれないな。ありますね。朝倉も慎重に取る牌を選んでいきます、うん、さあ、松島はどこまで前進していくことができるのか、うん、パソは現物。みんなありがとね、コメントね。パソチーからのイーストか。そう、これ、これ食ったイースト切ってっていいんじゃない。西島1万2000に向けて進んでいきます。うわ、赤嘘、うん、嘘が目の前でつもぎられる。あー、入ってたってこと。そう、知らんがね。3枚目のパソはチーでしょ、だって、まあ、これもね、気にする人としない人がいますよね。あ、僕は気にする。集中しちゃいますか。うん、する。さあ、イーストは先ほど通っているが、切る順番を悩んでいますね。ん、ローワン、どれ残すか。リャンゾーとりあえず切るのか。フリテンだからリャンゾー切るかな。三ゾーの3枚壁で、だってそれ以外は怖いんでしょ、リャンピンとパーピン、どれも通ってない。しかもさっき大井さんが言ったように、このリーチって結構怖いリーチに見えるんですよね。怖いよ、だってしかも水原さんって200持ってて、そんなにリーチのみの愚形でリーチする必要がない人なんだもん。しかもトップ目ですからね。うん、それこれは精度高く考えちゃうよ。いや、いけない。僕たちは手配が見えてるから、うん、水原さんがカンウーピンって知ってるけど。なるほど、うん、これマンズピンズでね、じゃあ、はい、あのできた時に最後リャンゾースーソ、うん、イースーソリャンゾーでね、フィニッシュも考えてますね、フリテンとはいえ。なるほど、スーソのチーと、うん、ただこれはパーピンリャンピンと切られると後のウーピンの上がり率が高くなるかもしれませんね、うん、そうだな。ベストバランス将棋だって。
ベストバランス将棋まあ確かに将棋部門から出してるんだけど、あ、そうか、うまい、これは見事。さあこれでジャン島ができた。あ、でもパーピンリャンピン切っちゃったんで、うん、あの脇からのウーピンの上がり率が上がった。それ言いましたよねさっき。いや違う、あの言ったんだけど違うの、今ね、はい、それが現実になったことで、あの違うんですよ、この後1個手出しが入っちゃうんですよ。なるほど。さあそして3層4枚目、はい、これ噛んじゃう、ね、ということは親を警戒した結果3茶からの出上がりは、あのね、さっき言ってる時より、はい、このタイミングでテンパイよりこの後に手出しされるわけですよ、はい、だから仮にここでローワン手出ししたらウーピンもっと通りやすくなるんで。さあそして山にはまだそのウーピンが3枚もいます。これね、西島、あの水原さんもビビり散らかしてるから、これはもうドラが4枚完されましたからね、めちゃ怖いからこれ。そしてただ新ドラのパーマンは水原の手に統一で残っていると。じゃあこれね、さっきまでそう、あ、さあテンパイはカウンは、これこういうこと、カウンは3枚山、これも3対3ですね。ただ出上がりはカウピンの方が高く見えるかということですね。なのでウーピンでもさ、西島さんにも怖くなるのか、1個しか手出ししない場合は。カンちゃんの方が3枚山ずつってすごいね、うん、そうですね。あ、分かった。さあこのめくり合いどちらに、あの軍配が上がるのか。水原さんトップ目だから、うん、カンウーピンでなんかでリーチするわけないって周り思っちゃったら最悪だよね。ウーピンっちゃうかもしれない。そうですね、うん、しかも捨て牌も十分整っていて、うん、で西島さんやカンウーピンめっちゃ通りそうだもんね。さあ松島が動いた、ここはテンパイを取りに行く。サブローマンだ、現張りだよ、現張りだよ。これは松島が上がりきるという未来ももちろんありますね。これも上がりやすい。あの3万危ない、3万危ない、3万危ない。さあどうなる。3万打っちゃった方が安いんだけどね。そう、西島さんも変化したら打っちゃう。西島さんこれ上がりたい。さあ3万4、まだ決着はつきません。他高い。サブローマン対カウピン対カウーマン、決着はおそらくつきそうですよね。ウーマン減った。あ、でもこれイーシャンテンになっちゃったから、ね、地位で宝珠食い下げた。そういうこと。あー、トーンは切ろう切ろう。そうですね、ここは落ち着いて。松島さん地位しなかったら水原さん内間に。あー、今度はこっちが掴んだよ。勝負せざるを得ない西島。これ裏乗ってる、ドラが2枚、ドラが2枚乗ってる。リーチ一気通過。うわー、バイマンだよ。16なんということでしょう。水原明奈がこの手を1万6千点に仕上げました、うん、こんなことあるんだね。新ドラが乗って裏ドラも3枚乗ったと。僕は今水原の口元をずっと見てたんだよ。似てた、似てた。違う、僕に似てるのは僕と同じ顔してんだけど、あのねペロンペロンってめくった瞬間に1万6000ってすぐ言ったんで、ね、早かったね、ね、あれはねすごい褒めポイントだし要注意だぞあいつ、はい、今も一枚切れで、いやドラなしですからね、全然魅力ないですもんね、うん、いやすごい上がり寺西。さあ4回戦はオーラスです。いやーすごい意地ですね。意地ですよね。親は浅見、ドラガン、ウーマン、ちょっと手形が苦しいですか。これはトップで終わることを優先しますか。これはそうですね、多分寺西ね3着目とだいぶ余裕ができたんで、もうこれは結構素直に上だけ見て進めてくると思うんですよね。水原は今1万7300点、高津2万700点なんで、ここの差もまた、はい、そうなんです。水原にとっては今20004000積もられたんですけど、ラス抜けっていうことに関しては3000点積まったんですよね、高津と、うん、リーチも出てましたもんね、はい、4対1。水原は絶対に3着拾いたいですね。ですから3400点差ですかね、はい。ただ高津がいいですね。高津いいですね。先点はすぐだ。ハネマンツモ2着ですよ。ハネマンツモまで見ますか。4563着もありましたよ。見ませんか。いやまあ見てもおかしくないんですよね。チートについちゃんて数万切りますか。ドライ表示の1枚、はい、リーズもチートウラウラトップですよ。でイーシャンテン間取ってスーピン自然になるかもしれないですよね、うん、そうですね。これペーポンするかどうかだな。マンガン直撃でもそうか、寺にしまくるのか。いやチートイツのイーシャンテン、パービはバニー1枚切れでした。ここは枚数か。
もうここでペーペーとかはちょっとやりすぎだよね。そうだよね。アサミはもうほんとちょっと引き気味になりますかね。この曲高い、もうかなりやめてますか、うん、高い点にならなければ上がれなくて、これは町候補として優秀ですか、うん、まだ出ない。塚田さん的にはこういう状況で高津のペイっていうのは泣いていきそうですか。あ、でもこれはおーペイペイきましたね。これはペイですね、うん、今の車だったらもうラスにだけ落ちたくないので泣いちゃうかもしれないですね。そちらはかなり現実的ですよね。そうですね。しかもそのね、自分よりポイント持ってる水原が、わ、これどうすか、ですからね、一手代わり3色、これは満願には積もって裏みたいな、直って裏なんで一回闇手にしますか。3万か6級装備機待ちます一旦、うんうん、でその間に出たら上がる、でも上がって3着キープでもいいし、うん、いやサブローピン積もったら振り手リーチもあります。サブローピン特にローピン積もの三蔵、これリーチだ、はい、来ましたね、とはいえっていうとこですか、うん、さあ先生リーチは高津サブローピン待ち。これローピンはねもうないんですけど、3ピンが山に4枚丸々残ってますね、うん、しかも3巡目に数ピン切れてからのペイ統一落としリーチですからね。あ、テンパイテンパイ勝負か。あ、ローピン4枚見えだからチーピン短期いった。 ありますよ。チーピンは山に2枚。さあ2対4、寺西は積もって裏です。万願出上がりは足りない。しかし一発裏裏だからもう足りるのか、うん、いや水原苦しい。ただ高津が寺西に補充した場合は、うん、自身が3着になる難しい立場の水原。あれ163には9600リーボ出て1600だから、そっか800点足りないです、ね、はい、1万1400点差ですもんね、うん、統一落とし。いやしかもスーピンのまたぎ頼ってますからね。これただ高津は直撃裏一のチャンス増えましたからね。3ピン寺西が掴んだらチャックアップの可能性ありますよ。アサミはちなみに満願まで打てますよ。ヤンマンは高津に通ってないですね、はい、3ピンだ。これもとりあえず2ピン切っていきますか。2ピン切りました、ね、パーピン通った、うん、3対2。これで3対2。寺西は積もりたい、うん、2枚いますよチーピン、はい、3ピンも3枚。まあ、これ高津から出るチーピンも寺西は上がるでしょうね。高津を4着に落とせますもんね、はい、2着順と2万点差なんで、うん、もうほぼ並ぶんですよ。高津がね、高津から直撃すると高津ラスになって、一応2着ですけど20ポイント近くポイント、うん、マイナス返して最終戦高津が3着以下だったら残るみたいな感じになるんで、うん、連帯条件を押し付けられるってことですね、はい。ただこのリーチ合戦にもし8戦で負けた場合はかなり苦しくなるってことですよね。そうですね、3ピン掴んで裏位置乗った日にはだいぶこの蛍の光が始める感じなんですけど。ウーマンチー考えてますか。お、自分で上がれば3着ですね。ネバリングだ。そうだ、ラスミですもんね。伊豆原も応戦していく手が私かなり苦しいですけどね。うわ、ペー短期だったらこれまくったら伝説だな寺西。あそっからトップまくった親番なかったですからね。そうです、14800点からここまで来てますから。危ない危ないですよ。3ピンもチーピンも危ない、3ピンもチーピンもめちゃくちゃ危ないですよ。でも上がりに行くんだったらもうイーソーが一番いらないですからね。これ今日は上がりに行く選択を見せてくれてます水原。しかもウーピン中筋、おお、スーピン取りましたよ。
水原黒のチーピンも上がりますよね。テラリスは上がります、上がります。しょうがないんで、これは見逃してられないですね。チーしてチーピン危なくないですかこれ。いや一旦言いそうじゃないですか、これ戦争通りましたもんね。はい、いやこの粘りすごいですよ。スーピンとローピンっていう粘り方ありますからね。これウーピン切ってこの形で粘るってすごいですよね。ただねスーピンもローピンも順からなんですよ。もう泣けることはないですよ、ね、泣けないし引けない。そのでもそのまま引くことあんのか。3ピンチーピンはただもう一回ウーピン打てますからね。打てますもんね、うん、うわ吸収した。あれチーピン積もりしたよ。チーピン積もりしたよ。うわすごい。うわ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 、でまだ1枚いる。これチーテンだな。三蔵急走通ってるんでローソン中筋行きますか。で教託も出てるんでこれ上がれば3着でですもんね。スーピン残り1枚ですが、水原大丈夫ですか。手配3 4枚中3枚当たらないですよ、はい、ん？スーピン1枚残ってる。いや残ってないです。残ってないんですよね、はい。あ、じゃあ高津の手に1枚なんで、あれじゃないですか、3ピン引いて3ピンとチーピンのシャンポンで上がりきるありますね。上がりきる。3ピン3ピンも3ピンチーピンもありますよ。いや3ピン山に3枚いますからね。チーピンも1枚いる。すごい粘りだな。しかしこれすごい粘りですよね。だってこれチーピンが残ってもウーピン切るもんね。ウーピン通ってて振り点だし、すごい。国士みたいになってきた。いやいない。うわこれですよ。これは3ピンですよね。ピンだ。全部当たり入りだ。全部当たり入りですよ。しかもこれ止めてテンパイ仕切るってすごいな。これもう積もる気しかしないですよ。そんなのないって言ってましたよね。あ、そうなんです。いやそんなのないんですよ。これ上がったすごすぎるんですけど。残り積も全員1回あります。ない、ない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 、もうない。テンパイだけですけど、これいや最後は浅見逃げ切りましたが、これは水原、水原の吸収力と吐き出さなさがすごかったですね。すごいですよ。あ、まずチーピン当たりね。はいはい、あれ3ピンも当たりか。あらまあ全部当たりですよこれ。水原の顔が抜かれてます。いや素晴らしすぎますね。なのにラスねえ本当に手違いさあ4回戦終了いたしました。バージャンスリアロチャンネルの動画をご視聴いただきありがとうございます。バージャンに関する動画をほぼ毎日アップしています。チャンネル登録、高評価、コメント、ツイッターのフォローなどお願いします。また概要欄にマージャンプロ団体ライブチャンネルのリンクを貼っておりますので、そちらもご覧ください。